神戸三宮の打ち合わせの帰りに鶴亀八番という立ち飲み屋さん行ってまいりました。中落ちのマグロがこの量で450円、非常に美味しかったです。でこれが美味しかったですね。この京都人が食べても非常に美味しいだし巻き、明石焼き風にだしがついてます。で肉もやし炒めはこの量で280円あったと思うんですけど、ちょっと忘れてしまいました。いい店でございました。それではまた明日です。ありがとうございます。